元 AKB48 の岡田奈々が11月27日にセカンドアルバムコントラスト読みコントラストをリリースすることを発表した。約1年ぶりのニューアルバムとなる本作は明暗比を意味するコントラストをタイトルに掲げる。コントラストという表記はコンイコールともにとトラストイコール信じるを掛け合わせたもの。浴びる光が強いほど落ちる影も濃くなる。影となる弱い自分を受け止め光に向かって前進するアルバムとなっている。全員11曲岡田奈々本人が作詞を担当。フォトブック付きブルーレイ付き CD のみの3形態をリリース。ブルーレイにはリード曲のメガボルトとスタジオライブ映像が収録される。またアルバムのリリースを記念して予約特典会、プレミアム先行視聴会イベント、そしてオンライン特典会の開催も決定している。岡田奈々コメント。コントラストは明るい部分もあれば暗い部分もある。コントラストのある作品になっています。またイタリア語で一緒に共にという意味を持つコント信じるという意味のトラストをくっつけたものになっていて、いろいろな意味を込めてこのタイトルにしました。このコントラストに入れるならと考えて全11曲を選び、前作に引き続き全曲作詞をしました。前作アシンメトリーは今まで外に出していなかった自分の暗い部分を多く見せていたので、今作はそこからもう一歩踏み出して前を向いて進んでいくという思いを込めて作りました。セカンドアルバムコントラスト2024年11月27日リリース。予約 https://okadanaa.lnk.2/contrustcdブックレットシナバン ABCD-63664 価格5600円。タックスインフォトブック付き48ピートレカ6種シークレット1種合計7種より1種ランダム封入。タイプ A CD ブルーレイシナ版 ABCD-63665 B 価格5600円。タックスイントレカ6種シークレット1種合計7種より1種ランダム封入。タイプ B 収録内容 CD 全11曲収録ブルーレイリード曲ミュージックビデオスタジオライブ映像全3曲収録 CD オンリーシナ版 ABCD-63666 価格3400円。タックスイン収録内容 CD 全11曲収録岡田奈々バースデーライブ2024アシンメトリー日時2024年11月7日木曜日一部会場14時30分開演15:30-2部会場18時開演19時開場横浜ベイホール。